リボン。これいいじゃん。最後に作れます。そうだね。もうこれだけ。ここは一応なこの前ちょい上げだったんで、これちょい上げなんで。じゃあちょい上げで。聞きたかったのが、はい、手入れ。手入れ。うん、リボンは どの辺を縫い合わせてる？まずはここに2箇所留めてるのと、あとはここでだいぶ留めてますね。手縫いで。あ、裏から？裏から。じゃあ前後は留めてはないです。動いてるね。ここは分かりました。この辺気をつけます。あ、メンズの。そう、メンズのレザーは。これレザーはね。あの男性はやっぱり汗をいっぱいかかれる人が多いので、あと髪の毛短いので結構垂れてくるっていうところで、この生地がめっちゃ吸いのいい生地だとすぐにこう帽子がダメになっちゃうんですよ。汗吸っちゃって表側に出て汗じみビャーとか、ここがカビたとかいろいろ出ちゃうので、わざとレザーにしていて、そうすると吸い込まないので割と垂れてきたら拭くっていう感じですね。なるほど。あとはもう一個ポイントあって、もう一個このさっき私が島君にしたこの映ってます、茶色の紙、これ紙なんだ。これは紙なんです。油紙なんですけど、ワックスペーパー。ああ、なんで入ってるの説明外側のリボンに汗が染みてこないように1枚油紙を入れてるって感じです。なるほどね、はい、さらにそれぐらい汗は皆さんかくし、めっちゃ吸い込むってことです。ここにちゃんと教えてほしいの、なんかこう手入れ、あ、まず箱を。そうですね、なんか手入れも箱の説明で、なんか僕グレーがいいんですか。グレーがいいですか。グレーがいいよね、どっちがいい。一応選べるんで、どっちが似合うかな。あ、そういうこと。確かにこう置くとこっちの方が可愛い。じゃあグレーでいきます。まずこう何に気をつけるか、例えば高温多湿とかには気をつけた方がいいかもしれない。それ長期保存の話でしょ、うん、そのなんかでも車とかに、うん、まあその何3時間ぐらい置いてるとあんまり良くないですね。例えばじゃ、はい、今日、まあ、1日かぶってました、はい、で帰ってきたら、はい、何をしたらいいかをあのちゃんとお客さんにこう分かるように、うん、汗とか拭いていただいて、うん、多分汗かくと思うんですよ。で濡れてる部分の汗とかを、まあ、これあのちゃんとあの説明して、この内側の汗とかはなんかハンカチとかで拭いていただいて、あ、このレザー部分を。そうですね。あ、なるほど。で箱に乾燥剤入れて、え、じゃあ帰ってきたらもうこれ拭いてすぐしまうって感じ。しまっても大丈夫ですし、うん、まあ明日も使うようなら別に置いていっていただいても大丈夫です。あ、置いていただいても。唾とかは結構フラットなところに置いてる方が形はキープされますね。あ、じゃあちょっと当たって反り上がってるよとかなら、うん、多分その形になってくるんで。なるほどね、はい、例えば、ね、今言ったように重なったら こういうことでしょ。これがいけないってことでしょ。そうですね、こう置いてたりしたらちょっと反り上がってる部分が下がってきます、ね、例えばこれもさ、これもここはダメってことでしょ。そうですね、多分こう何かに当たってこうなってたりすると、うん、ちょっともうこういう形に、うん、なります。映ってない。それ絶対映ってない。こんな感じで置いてるとこの形になりますね。だから周りはもう何もなく、できればフラットな方がいいですね。置くと、これが一応見やすいかな。ペタッと置くということね。そうですね。壁、さっき言った壁にっていう、ああいう感じで壁掛けはディスプレイで見栄えがいいから置いてあるんですけど、1日2日だったら全然大丈夫なんですよ。よく被ったりして家から帰ってきてこうどっかに引っ掛けたりとか。ただ、うん、ずっとこれをやっておくと、うん、こう重力が下にこうかかるので、ここの入り口がだんだん涙型になってくるんですよ、重力で。まあやっぱ曲がっちゃう。そう、だからずっとかけておくのはなるべくやめた方がいいです。夏の間とかは気軽に帰ってきたらベッて置きたいじゃないですか、うん、ベッて、ベッて置きたい時にこれを使うのはありだと思います、うん、シーズンオフの時はこれはやめた方がいいです。でもさ、たまにほらあのホテルとかちょっと洒落たとこだとさ、はい、コート掛けみたいなとことか、これはどうなんですか。これもですね、うん、さっきと同じで、うん、こんな状態なんですよ。だから、うん、結局こうブズッとはできるけど緊急置き場みたいな
なるほど。そう、ずっと置いとくのは良くない。ずっとこのまま行くとここがだんだん出っ張ってきて、ここが当たっちゃって出っ張ってきて、下に垂れてきて、ツバがこんなになって、とりあえず型崩れの原因になるので、基本は置くと、平らなところに置くっていう。実はこのハットスタンドもずっとこのまま置くには適していなくって、こう真っ平らになってるんで綺麗にはなるんですけど、ツバがこうだんだんこう重力で下がってくる。なるほどね、ここが下がっちゃうと。そうで、下に向いちゃってひらひら転もしてきたりとか。ちなみにこういう感じでデイリーで使うときは毎日かぶって、うん、夜帰ってきてかけて8時間ぐらい1日置いとくと、それはまあ大丈夫範囲。全然 OK です。 2,3 日でも大丈夫。1週間はやめた方がいい。濡れたまんま、湿気たまんまここに置くのが一番良くなくて、はい、湿気てると形が一番変わりやすい状態なんですよ。なるほど。だからそれでかぶって帰ってきてやってをずっと繰り返してて、でも毎日こうかけると微妙に場所が変わるじゃないですか、自然と。なるほどなるほど。だから大丈夫なんですけど、ずっとこのまんま何週間もとかは結構形が変わっちゃう。じゃあ基本はやっぱり平らなところに。平らなところに置く。わかりました。例えばなんか汚れましたとか、はいはいはい、なんかあると思うんだけど、はい、そういうお客さんいないですか。ぶつかって何かが擦れた跡みたいな。あ、そういうのとかだったらなんか消しゴムとかで結構消えますね。あ、なるほどね、はい、あと雨もあんまり濡れると良くないですね。良くないですよね、はい、あれは防水スプレーもう多分良くないと思うんですよ。リボンの色が変わったりすると思うんですよね、うん、あ、なるほどね、はい、じゃあ雨に濡れた時の対処法、乾いた布とかで拭いていただいて。あ、乾いたタオルで拭いて。影防止っていうんですかね、まあ、うん、日当たりがない場所で干して乾かした方がいいですね。なるほど。そのまま箱入れるとカビとか生えてくる可能性もあるので。あ、とりあえず湿気が敵なんですね。そうですね、湿気が敵ですね。ドライヤーとかで乾かしたりするのはもう変形する可能性がありますね、熱を与えると。やっぱ自然に乾燥して第一番ですね。わかりました、はい、なんかあとお客さんからこうよくある質問みたいなのありますか。あの保管の仕方とか、うん、手入れの仕方とか、なんかせっかくこれオーダーメイドして作ったはいいけど、はいはい、雑に扱われてさ長持ちしなかったら意味ないじゃん、はいはいはい、言われてくる方がここね、はい、うんうん、やっぱりこう持つと、うん、ここを掴むとどうしても夏物は割れてくるので、うん、極力まあ軽く持つか、まあ、ツバ持つかって感じですね。あ、左手も添えてるってこと。そうですね、僕はもうこんな感じで。悪い例はそのツバだけ。悪い例はもうここをギュッてつまむと、うん、結構その形になるの。ちょっと僕潰してるんであれなんですけど、結構滑ってわざと潰してるんであれなんですけど、うん、そう割れてきます。そこ、ね、とりあえずここから避けます。なんて言うんだっけ、そこピンチピンチだけピンチをこうつまむと結構ピンチにあるのダメージが大きいので、パリパリ。左手も添えて。そうですね、こんな感じでも軽く持っていただければ。わかりました、はい、やっぱりこう被ってない時どういう風に保管したらいいかわかんないよ。一番言われるこれでもやっぱ箱が一番いいのかな。これどう、うん、箱今箱こんな感じだけど、こう、グランが下こんな感じで入れていただける。これほんま、1個しか保管できない。その通りです。その通りなんです。1個に1個です。もう1個ぐらい重ねれるかなって期待感があったんやけど、無理やな。残念でした。何日間か使わないっていう時は、ここに乾燥剤とか入れてるといいです。乾燥剤はあの普通に売ってるやつでいい。売ってるやつで大丈夫。でももともとこれ乾燥地帯のハットじゃないですか。それってでもどうやってみんなやってんの、うまく。結構その一回湿気た後に乾くっていう作業が良くなくて、あ、ずっと乾いてるとか、一、うん、回濡れてから乾くとより乾くっていうか、うんうん、なんですか、バッサバサになるんですよ。それで結構割れやすくなったりとか脆くなったりしてダメージがあるので、乾燥ずっとしっぱなしのところは逆に全然気使わなくてもいいのかもしれない。基本は湿気を避けて常に程よく乾燥した状態を保つと。そうです。なんか気になることがあったら、お客さんはいつもどうやって問い合わせしてくるんですか、ここに。インスタとかでいいのかな。あ、インスタとかでも大丈夫です。あとはご来店いただいても
なるほど。インスタお電話でもね。お電話なんか伝えるのが難しそうな場合は写真撮って、そうですね。DM とかでも大丈夫ですし。安心ですね。それは他社とかでもいいんですかね、ブランドは。他社とかでもお直し可能であれば、利用はしていますね。お直し可能であれば。はい。わかりました。結構ここ。ああ、そういうことね。ありがとうございます。ありがとうございます。どうもありがとうございます。ありがとうございました。また来ます。また来ます。何かメンテナンスとかもあればお願いします。お待ちしてます。はい、お待ちしてます。ありがとうございました。ありがとうございます。大丈夫ですか？ありがとうございました。すいません、お待たせしちゃって。